自分が傷ついたり、そうそう、自分が本当に心がしんどくなったら、その時はいよいよ離れた方がいいと思う。じゃないと、はい、そんな人のせいで人生めちゃくちゃになっちゃうよ。ああ、尊敬する先生から言われた。心配。はるちゃんも途中でいい人が見つけたら全然乗り換えていいと思う。そう、いや、それは一番いい解決策な気がする。もうとにかく自分を大切に、うん、はい、あら、はい、ドラクエみたいなこと言ってる。